日本静岡県浜松市西区太平台太平台は、静岡県浜松市西区の町名。現行行政地名は、太平台1丁目から太平台4丁目。住居表示実施済み。佐ル湖西岸に位置する。西区、入野地区に属する。西から北で、上ヶ谷町、北東で、富塚町、東で、佐成今後市にサナル台、南で、入野町、南西で、 西鴨江町と隣接する。町域東側は、サナル湖公園となっており、根川湿地が保全され、サナル湖に面している。1990年代末期に地名が決定し、近年新興住宅街として整備された。開発前は、サナル大同様に森林が広がる大地で、南北に細い道が通っていた程度である。整備前の住所は、こちらもサナル大同様に、入りの町であった。 整備の前には緑が広がっていた地域でもあり、近年の自然保護活動の観点からは、その開発行為を自然破壊の一環と捉え、疑問視されることもある。特に、すぐ近くのサナルコは自然公園でもあり、自然の景観が損なわれること、また、野鳥の観察スポットでも知られていることなどから、太平大整備への非難は高かった。なお、中央の大通りは2009年に、 篠原町、富塚町までつながったが、将来的には浜松球場の横を抜けて上島まで延伸される計画である。上島側は数百メートルのみ1980年代にすでに完成しているが、今のところ延伸工事が進む気配はない。2018年12月1日現在の世帯数と人口は以下の通りである。私立小中学校に通う場合、 学区は以下の通りとなる。町内の警察の管轄区域は以下の通りである。ありがとうございます。